ハンターマウンテン塩原。はい、ゴンドラで上に上がっていきます。ハンタークワッドリフトから降りて第5ペアリフトで山頂付近へ登ってきました。いや、すごいね、雪。マジで。FDR 行きます。半端ない風だ、ここは。いや、大丈夫かな。行ってみましょう。ここは硬いね、相変わらず。こけそう。硬いから。ボコボコ。ボコボコ。今日は何もやってないと思いますので、まっすぐ行きます。駅ヒントアベニューです。最高。
うん。ここ。おお。すごい。変な力入れると吹っ飛ぶな、やっぱ。第4ペアリフトに乗り降りてすぐに第5ペアリフトで上に向かいます。お進みください。曇って見えない。よいしょ。反対側にを見に来ました。うわ、すげえ転がらせる。山頂です。やばいな。とりあえず行きましょう。風やばいけど滑りやすいです。GoPro は頭につけてます。
ごいな。うん。嘘でした止まんないで。前がね。おお、危ないここ。変な力入ってるから足疲れるな。いやすごい前見えるゴンドラ待ってる人かわいそう。やばい。いやいやいや、風やばくないですか。もう強風マジか。ゴーグルないんだよね。これきついわ。最高。先週の金曜日よりは寒い。
寒い。はい無理。よし。行くしかない。いや、耳隠れるだけで全然違え。前が見えない。いや、曇り止めつけてないけど全然関係なく見えない。まあ、選手の金額変わんねえこれ。すごい。
はい無理無理で不可かすいや寒いよいしょこれがラストランになります。おさあ行きましょう。ここまで降りてくると多少風が和らぎます。もうゆっくり降りよう。風すごい。すごいね。14セカンドストリート行きます。
ったんだ。はい、今回はここで終了いたします。まったり滑ってグーフィーの練習しておりますので、何回もこけますがすいません。いやー、あいにくの今日は雪がパラパラじゃないな、ヒューヒュー。まあ顔が痛く頭が痛く大変でした。でも楽しかったです。ではまた次の動画で会いましょう。またねほほほほ。